あの、絶対、ガーリックトーストね、お好きですよね。僕も大好きです、今日は、ガーリックトーストの、焼き方、三国風を教えします。材料です。まずニンニクのすったもの、そしてオリーブオイル、今日はトッピングに香り付けにローズマリーあればで結構です。あとパセリ、あとこれはドライのトマトです。これ香り付けです。そしてバケット、はい。それではまずトッピング用のオリーブオイル、そしてニンニクのすりおろしたもの、そして、トッピング用の、ドライトマト、これはあのお好みでいろんなドライ、これはあのハサミでしぞれって言うんですけど、ハサミで、細かく切っておきます。よくあのフランスではこうやってしぞれって言って、ハサミはあのシゾって言うんですね。こうやってハサミを使って、フランス、あのイタリア人とかヨーロッパではよくよくこうやってハサミを使って、このなんていうんですかね、この、ザクッとしたあの日本人のようにあの綺麗にあのしこうわざと村を作って、あの雰囲気を出します。あのあれですよね、あの、ヨーロッパなんかでお城なんか行くと遠くから見るとすごいあの雰囲気があるんですけども、近くで見ると、結構、まあ、雑というか、村がたくさんあって、それが、遠くで見ると非常に、雰囲気の動いてるような。これパセリです。パセリもしぞれって言って、こうやって粗く切ってあげます。しぞれね。そして、ローズマリー、ローズマリーはなるだけ細かく この上の方の枝は柔らかいんですけど、下の方の枝は、芯の枝はあの硬いので、はい、香り付けです。こうやってをよく合わせておきます。では、フランスパンを切ります。で、この上に真ん中だけ乗っけます。
よしかけてね、仲良くね。端は開けておいて、パンの焼き色がちょっとこれまっすぐにしたいので、ちょっとまっすぐにします。はい、一度の200度で5分で様子を見てみます。じゃあ行きます。はい、5分です。はい、それでは、5分経ちましたので、こんがり焼けてます。はい、おちちちちちち、こんがり、ちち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 ち、よいしょ、あちちちちちちち、これはこいつです、ちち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 、盛り付けます。よいしょ、ちょっと落ちました。よいしょ、はい、出来上がりです。試食、してみたいと思います。結構こうやって周りがこんがり焼けて、ニンニクと、じゃあいただきます。うん、カリカリに焼けて、ニンニクとオリーブオイルがパンの中に染みてて、で上にパセリと、ドライトマトも非常に これガーリックトーストなんですけども、もうこれだけでも十分おしゃれなアペタイザー、になると思います。すごくなんか上品な、ガーリックトーストというよりはなんか一品料理のような、最初の食前酒にぴったしだと思います。ではワインです。ワインはデローチシャルドネ、アメリカのカリフォルニアのシャルドネと合わせてみました。うん、青りんごの香りがほのかにします。
この牛肉とオリーブオイルにぴったりだと思います。非常にデリケートな、我々アペタイザーアペリティブとか言うんですけど、食前酒した時にビールとか、ビールにもこれぴったりしちゃいますね。こういうちょっとおしゃれな、ガーリックトーストも、素敵だと思います。どうぞ、グーです。どうぞ、作ってみてください。